はい、どうも鈴木です。前回の動画からだいぶ期間が空いて本当にすいません。で、前回から結構進展があって、まず腰打ちの精度を悪くしたとことか、まあ、エイムができるようになっているとか、で前回なんかコメントをいただいてて、上に打つことできないんですかっていう感じで、まあ、上に打つことができなかったんですけど、前のやつは、まあ、今回からちゃんと上にも打つことができてたり、あとはこんな感じで敵を追加して自分がどこにいてもちゃんと自分を狙って撃ってくれるような敵を追加することができてたり、あとあそこに HP の表示があるんですけど、まあ、こんな感じでたまに当たると HP が減っていてリトライ、まあ、こんな感じでまあちょこちょこ機能が増えてたりしているので、これを解説していこうかなと思います。で、解説していくんですけど、ちょっとさすがにこれを1本の動画で収めるのにはなかなか無理があるというか難しいと思うので、まあ一つ一つの機能を一個一個の動画として出していこうかなというふうに思います。最初は前回から一番変わったこの視点操作で、この上を向いていても打てるような感じだったりを紹介していこうかなと思います。で、このエイムとかのやり方を教えてくださいというふうにコメントいただければ、そっちの方を優先して、動画出していこうかなというふうに思っているので、ぜひよろしくお願いいたします。じゃあ早速解説の方やっていきたいと思うんですけど、ここに、人とカメラはもうあらかじめ置かせていただきました。多分ここら辺の解説はしなくてもわかるかなというふうに思うので、はい、こんな感じで、FPS 視点で、カメラも動かしながら歩けるという形ですね。ホットバッテリーが前回もこれを使おうとしたんですけど、まあ、僕の知識だけだと、この人が回転していないと銃も追従しなかったので、それが難しいなというふうに思っていて、まあ前回使えなかったんですけど、ここにあるこの頭、これを使うとですね、自分が見ているところ、まあ、要はそのカメラに追従することができるみたい で、僕この能動を知らなかったので、あ、こんな便利なものがあるんだという形で、これを使えば、ちゃんと上を向いても、射撃することができます。で、早速使っていこうと思うんですけど、まあ、まずどんな感じのものかというのを簡単に、単純にですね、この頭濃度に対してちょっとバッテリーがすごいですけど、物を連結してあげると、はい、こんな感じで、自分が見ている方向に直方体が、まあ、くっついてきてくれるみたいな形ですね。で、これを利用すれば、単純にこの物ではなく特殊なものから、特殊なものじゃないです出す消す引力から物を発射、これですね。はい、ちょっと一回バッテリーが切れてしまったので、また違うコントローラーでつなぎ直して、撮ってるので、ちょっと一回切れてると思います。で、実際にこの物をつなげたいんですけど、このままつなごうと思っても、まあ、頭にはつなげないんですね。で、この物を発射する濃度は頭に直接つなぐことができないので、1個この直方体をかませてあげてつなぐことによって、はい、こんな感じで、ちょっと発射する方向が違うんですけど、まあ、つなぐことができました。で、今ちょっと右側に出ていたので、これが X- かな？プラスか？あ、じゃあ Z か。Z プラスで、はい。前に弾を飛ばすことができます。で、ちょっとこの直方体が邪魔なので、ちょっと見えないようにして、ついでに当たらないにしとこうかな。はい。で、こちらをもうちょっと小さくして、で、発射間隔を、まあ、0.1 に設定してあげますか。すると、まあ、こんな感じで、見ている方向に弾を飛ばすことができます。でですね、ただこうしているとただ物が、勝手に出ていってしまっている状態なので、これをボタンを押した時だけで、ボタンを押したらの、僕の場合は ZR にしようかな。ZR で。おっと、これ。あれにしちゃった。はい。
ZR でここをつなぐとこんな形で、ZR を押した時だけ弾が出るという形に設定できました。はい、せっかくなのでこのまま、銃を作っていこうかなというふうに思います。まあ、いつも通り直方体で銃の形を作るだけなんですけれども、はい、こんな感じ、こんな形ですね。で、連結していって、ここはいいかな、これか、これの連結面が、Z マイナスプラスかな、いや、プラスマイナスかな、はい、これで、はい、銃の形ができてますね。で、上から見ると、横長になっているので、これも調整していきます。はい。はい、銃ができてますね。で、この銃をですね、自分の手元に置きたいので、このまま繋いでしまうと、こんな形でここにある直方体の真上に乗ってしまうので、この直方体を少し工夫をして位置を変えてあげます。で、ちょっと一旦ここのものを発射ノードを、置いておいて、この直方体を見える、分かりやすいように見えるようにしておきます。これを一回ちょっと切ってもらって、この直方体をこう横長にします。で、そうするとこんな形ですね、こんな形で横長の棒がこう追従してくれると思うので、当たらないか、はい。で、さらにここの横に物をつけていきたいと思います。で、ちょっとこれまた奥に伸びているので、これも 0.1 にして、これを複製ですね。で、今度はこれは1マスでいいんですけど、上から見たときに縦に長いこういうものですね、こういうものを横につけたいと思います。で、これ連結面を、これですね、 X がプラス方向につけたいので、連結面、自分が X マイナスで相手がプラスと、こんな形ですね。何かをミスってます何かをミスってます。なんだろう、あ、繋いでないですね、はいはい、繋いでないのに繋がるわけがないと、はい、こんな形ですね、こんな形で上から見ると、影でわかるかな、 T になってるんですけど、この T の手前側にあるところに、銃を、ここですね、ここにこんな感じでくっつけてあげることによって、銃を手前に持ってくることができます。で、後から微調整とかも全然できるので、まあ、それを調整しながらやっていきたいと思います。なので、ここにですね、こんな形でこれにくっつけてあげると、はい、違いますね、Z マイナス方面ですね、連結面が、この Z、こっちですね、ここにつなげたいので、Z マイナス面、はい、連結面を Z マイナス面にしましょう、自分がプラス Z マイナスですね、はい、はい、こんな形ですね。ただこの向きだとちょっと銃としてはどこ撃つねんってなるので、つながるときにこの銃のここの面ですね、ここの面が当たるといいなと思うので、X マイナス面にしましょうか。はい、これですね。はい、これ出てきましたね。かなりちっちゃいんですけれども、このままこの直方体たちを表示にしてみますか。こいつを見えない。こいつもここですね、こいつはこれ見えない、はい、で、できましたと、はい。ただちょっと今このままだと遠いので、少し調節して
行きたいと思います。もう少し左側に寄せたいと思うので、この子の大きさをこのように横に縮めてあげます。はい、そうすると左側に寄ってくれましたね。でもう少し手前でもいいかなというふうに思うので、この長い棒をこう下に伸ばします。はい、ちょっと手前すぎましたね。もう少し上ですね。こんぐらいかな。でもう今度はこっちを短くしようかな。はい、こんな形ですね。ちょっとちっちゃいかもしれないですけど、まあ大方 OK でしょう。で、まあ少しプログラムが見やすいように調節して、はい、こんな感じですね。で、実際にここですね、この銃の先端にこのものを発射をつなげていきたいと思います。まあ、ここは前回ともあまり変わらないですね。こうと、で連結面が、X、 ここですね、 X プラス面につけたいので、X マイナス面だ。なんかおかしいなと思ったら、はい、 X マイナス面ですね。 X マイナス面に自分の Z プラス面をつけてあげる、当たらないですね。これを当たらなくして、これやっぱり Z マイナスでいいよね。はい、はい、できましたね。少し遅くなりましたが、こんな形で、ちゃんと上方向にも飛ばせる形にできましたと。